マーケットスクランブル。月曜夜はマーケットスクランブルよ。はい、皆さんご機嫌いかがでしょうか。大橋ロコです。今夜のマーケットスクランブルはサンワード貿易コンシェルジュデスクの上村和久さん、こんばんは。こんばんは、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。そして同じくサンワード貿易チーフアナリスト陳長貴さん、こんばんは。こんばんは、よろしくお願いいたします。3人でお送りしていきたいというふうに思います。さあ今日は6月の20日ということで、はいはい、いよいよ今年前半の山場が来ますね。そうですね、23日ですか。はい、投票開票が24日ですね。ですね、はい、まあ、木曜金曜マーケット大荒れになるんでしょうか、はい、イギリスで国民投票があります、はい、ヨーロッパから出るんでしょうかね。出ないと思います、ね、出ない私はここに来てもやはりどちらかといったら残留見通しがちょっとこう出てきて、まあ、今週あたりからポンドも戻してきてるような感じの動きなんですね。先週まではあの離脱の方が多いという印象だったんですが、ちょっと悲しい事件が、ね、そうですね、始末ありました ね、はい、ね、残念なことに死亡してしまいましたけど、はい、そうですね、機会にこう流れが変わったような感じがしますね。はい、まあね、まあ、世論調査次第でポンドの動きも大きく動くという試合続いているんですが、うん、まあ、週明け今日月曜日かなりポンドが窓を開けて上昇、うん、はい、日経平均株価も大きく上昇ということ で、ね、はい、少しこうリスク回避ムードがこう後退し始めているという印象ではありますけれども、うん、はい、まあ、そうなってくると、まあ、ゴールドなんかがどうなのかなといったあたり、はい、今日後半で陳さんにも伺っていきたいというふうに思います、はいはい、では前半ですが、うん、この6月の20日ともなってきますと、はい、いよいよ夏の天候相場、そうでね、もう天候相場真っ盛りということで、真っ盛りということで、はい、もうすでに、シカゴの大豆トウモロコシ相場動いているんですが、そうですね、はい、ここからどうなのかということをちょっとポイント伺いたいと思います、はい、でまず今年のこのシカゴのトウモロコシの、まあ、チャートの、ね、はい、動きを見ていただきますとですね、はい、今年4月1日にはですね、今年一番の年初来の安値、ね、これ3ドル47セント4分の1という値段なんですけども、はい、ちょうどあの3月末にですね、あのアメリカの農家の作付け移行面積の調査数字の発表が出まして、まあ、これがあの 前年よりも560万エーカー増えた9360万エーカー、はい、また事前予想の数字なんかよりも多かったということで、うんうん、翌4月1日には年初来の安値を更新したと、はい、でまあ、その後もその作付けも非常にこう順調に進んでですね、はい、まあ、軟調な相場展開が実は予想されてたんですけれども、はい、まあ、実際、それとは反対にこの相場の動きを見ますとですね、4月1日の安値を境にですね、逆に値段が上がり出してきまして、4月の半ばには4ドルを回復、はい、またその後も上げ下げありながらも値段が上げましてですね、はい、先々週6月の8日には4ドル39セント4分の1ということで、はい、ちょうど去年の高値が4ドル38セント4分の3ですから、はい、ほぼ去年の高値とつら合わせという状況まで上がってきているということですね、はいはい、ここまで上がってくるような、うん、まあ、ファンダメンタル的な背景があったんでしょうかかどうかということなんですけども、はい、まあ、その、今の需給環境を見る上でですね、まあ、一番その注目度合いが高いというのが、毎回ご案内してますアメリカ USDA から発表されます需給報告、はい、まあ、これが あるわけですけども、はい、じゃあこれ6月の数字どうだったかと言いますとですね、こちら見ていただきますと6月の10日に発表が出てますが、はい、今年作られる2016、17年産、いわゆる深刻のコーンのですね、はい、いわゆる期末在庫、うん、来年の8月にどの程度の在庫水準があるかということでですね、はい、まあ、5月の数字よりは下方修正にはなっているもののですね、はい、この数字が20億800万ブシェル、はい、去年の旧国の数字がこれが17億800万ブシェルですから、はい、去年と比べると3億ブシェルまだ多いと、うん、でまたその在庫率も去年が 12.5% 深刻ですね、はいはい、それに対して今年作られる深刻は 14.2% ということで、はい、去年よりも、需給の逼迫感はない。
5月よりは、まあ、少しタイト感が出たけど、去年から比べると全然そういうことなんですね。ですから、うん、まあ、こんだけ見ると正直ここまで上がるだけのですね、はい、材料はどうなのかなっていう感じがこの数字だけを見るとですね出てるわけなんですけども、じゃあなぜこんな動いたんですかね。はい、はい、で次にちょっと見ていただきたいのがですね、こちらがあの世界の穀物の生産量の割合ということで、はい、左がコーン、右が大豆ですね。はい、でどちらもアメリカはですね世界全体の約3分の1をあの占めてまして、はい、コーンでいきますと全体の 35% アメリカ、はいはい、2番目が中国、はい、次いでブラジル、 EU、 ウクライナと、うん、いったような順番になっております。はい、で一方の大豆ですね、はい、こちらは、アメリカが 32%、 次いでブラジルがアメリカとほぼ同等の 31%、 あ本当だ、はい、で、アルゼンチンが 19% ということで、でこのコーンと大豆でちょっと大きな違いがあるのがですね、うん、大豆はですねブラジル、アルゼンチンといった南米2カ国で、はい、世界全体の約5割を占めると。なるほど、ブラジルとアルゼンチンというのは南米という括りになって、はい、だいたい同じ時期に作られるわけですね。はい、で今年はこの実はこの同じ穀物の中で大豆でですね、はい、アルゼンチンの方でこの春先にですね大雨、まあ、この雨の影響で洪水なんかが発生しまして、今年取れる大豆の生産量が大幅に減ると、はい、減ったというのが確認されています。はい、またこの雨の影響からですねアルゼンチン産の大豆の品質ですね、はい、これがかなり低下しているということで、必然的にアルゼンチンから今まで買っていた、消費国がですね、うん、アメリカ産にシフトしてきたということで、うん、はい、まあ、それをきっかけにですね、大豆また大豆カスといった大豆商品の値段が大きく上がりだしてきてるんですね。はい、で、まあ、これがちょっとチャート見ていただきますとですね、アメリカシカゴの大豆下が大豆カスの値段になりますけども、はい、大豆がまあ今年はもう12ドルということで、去年の高値が10ドル60セント、はい、今年が今もう12ドルを超えているということで、去年の高値を大幅に上抜いてきている。はい、でまあ下が大豆カスなんですけども、こちらも大豆カスは去年が3ドル82セントに対して今年はもうすでに4ドル32セントということで、うん、まあ、先ほど見ていただいたトウモロコシのチャートはちょうど去年の高値とつら合わせぐらいの状態なんですけども、はい、大豆カスともにも去年の高値を大幅に更新してきているといったところですね。この大豆相場が、まあ、あのブラジルの、まあ、洪水のおかげで、アルゼンチン、まあ、アルゼンチンですね、まあ、大きく上昇したということにトウモロコシも連れて引っ張られたという、引っ張られたんですね、というのがありますね。でそれとですね、はい、あと今ブラジルという話があったんですけども、はい、一方このブラジルの方ではトウモロコシ、通常輸出に回っています2期作のトウモロコシ、2期作目のトウモロコシがですね2回できるんですね、そうなんですね、年間で、はい、まあ、通常であればこの夏場の時期に収穫されるものなんですけども、はい、この2期作目のトウモロコシがですね、はい、ブラジルの方では高温また干ばつといった影響で大きい、うん、あの大減災になってきていると。あ、そうなんですね。はい、で通常、まあ、今の時期アメリカ産が取れる9月10月ぐらいまでの間っていうのはですね、はい、まあ、日本にしてもそうですけども、ブラジルからの買い付け輸入が結構のウェイトを占めてたんです。ブラジルに頼ってるわけですね。頼ってたんですけども、はいはい、今年はそのブラジル産が結局手当てができないということから急遽アメリカ産にですね、はい、買い付けを切り替えてきてると、はい、いったような背景がありまして、大豆はアルゼンチンの洪水 で、はい、でトウモロコシの方はブラジルの高温乾燥と干ばつ気味、ね、ということなんですね。はい、でまあ、その影響からやはりあのシカゴの方のコーンもですね、はい、先ほど言ったその大豆に引っ張られて上がり出してきたところにブラジルの方でやはり減産ということで、トウモロコシ自体の材料としても出てきたわけですか。はい、でまあ、それがあってこう大きく変わってきてましてですね、はい、実際今シカゴのコーンがどの程度の、はい、勢いが出てるかということで、ファンドの、売り買いの、状況を見るですね、投機筋ですね、縦玉明細が出てるんですけども、はい、これがあの毎週発表があります CFTC の縦玉明細報告と言いまして、はい、左にありますこの大口の投機家、これがいわゆるファンドですね、はい、で買い玉と売り玉の差引きっていうのが出てる わけなんですけども、はい、5月の10日頃ではこれが12万8千枚の買いが多かった状態だったんですが、はい、これが先々週6月の7日の時点ではですね32万7千枚。あら、まあ、もう倍どころ倍以上ですね。下げるじゃないんですね、はいはい、で先週末にも発表が出てるんですが、これがもう34万枚ということで、はい、もう着実に増えてきた。ファンドがもの
すごいトウモロコシ買ってるわけですね。そうですね、これですから、まあ、ちょうどこのトウモロコシっていうのは7月がいわゆる受粉期といって、一番そのコーンの生育にとって大切な時期になりますので、はい、まあ、当然、まあ、その時期においてもしアメリカでコーン乾燥のホット&ドライというような天候にでもなるとですね、リスクがあれば、はい、ということも睨んでですね、ファンドは今着実に買いを増やしてきている、はい、いう状況です。きっかけはまあ南米産であったかもしれないけれども、はい、いよいよ7月のまあ10日前後になってくると米国産の重要な時期に入ってくるということを睨んで先に買ってるわけです ね、はい、そうですね。本当にじゃあこれここから上がるのかどうかということで、まあ今後注目のまあ材料といいますか、はい、注目の発表材料がですね、実は今月2つありましてですね、はい、6月末に発表があります。6月30日ですね、はい、でまず一つはその全米穀物在庫四半期在庫といって、はい、まあ、年4回発表があるわけなんですけども、今回はその6月1日現在のアメリカのその生産者在庫および非生産者在庫の調査結果が出ます、はい、でまあ、これは実際のその在庫の数字になりますので、まあ、生産者の販売状況であったりとか、はい、またあの消費者のその消費傾向のですね、はい、まあ、目安となるということで、まあ、先ほどもお話ししましたように、その今年はそのブラジル産からアメリカ産へ急遽シフトが出てきてますので、在庫の減りがちょっと予想以上に減っている可能性があるということですね、はいはい、この数字に注目で、はい、同じ日に、作付け最終確定面積も出ると、はい、でこれは3月末に作付け移行面積、これがまあ先ほど言った9360万エーカーというのが今年は発表が出てるんですけれども、はい、実際にそれを3月末の発表数字に対して実際にどれだけ作付けされたかという結果がですね、はい、発表されるわけなんですけれども、はい、まあ、これがその3月の数字とどの程度の乖離があるかと、うん、で、まあ、まあ今いろんなところからの事前予想というのが出てるんですけれども、はい、アメリカの調査会社でインフォーマーという会社があるんですが、まあ、そちらの方の数字なんかを見ますと9360万エーカーに対して9260万エーカー約100万円以下ですね、はい、あの減少と少ないかもしれないというのは大豆にシフトしている可能性があるってこと、はい、があるということですね。あ、はい、高い方をね、そういう植えた方が農家の方も儲かるということで、はい、はい、ですから、まあ、そういった数字が出て、まあ、在庫が少ない、はい、またその作付け面積も事前予想の数字よりも少なかったということになりますと、はい、作付け面積の減少というのは強いてはその最終的には生産高の減少につながりますので、うんうんうん、先ほど言ったその20億800万ブッシェルという期末在庫もですね、うん、さらに下方修正されていく可能性があると、はい、まずは相場を動かす大きな材料6月30日木曜日に出てきます。何時頃出てくる？夜中1時ですね。夜中1時、はい、あ、今週は EU 離脱の国民投票ですけれども、木曜日って来週はこれ、はい、はい、需給統計の、まあ、全米穀物在庫とか確定面積ですね、はい、こちらに注目ということになります、はい、ではトコムの円建てのトウモロコシのチャートをちょっとご覧いただきまして、ここからのちょっと戦略を、そうですね、はい、でまあ、こちらも同じくあの4月2万210円 の年初来の安値からですね、はい、まあ、先週一旦2万3750円で、まあ、そこから一旦一押し入ってまた今2万3000台に今回復してきているようなところではあるんですけれども、はい、でやはりこの6月末にかけてですね、やはりもう一段シカゴの方が上昇してくれば、うん、まあ、当然その去年あたりの年末の高値が24,470で10月の高値が26,200円ということで、はい、一つの節目としてはやはり25,000円あたりをですね、はい、まあ、今月末からその来月の受粉期にかけてですね、はい、はいはい、まあ、伺う可能性もあるのかなと、はい、ただ先ほどから見ていただきましたように、あのアメリカの方でもですね、かなりファンドが今買いを増やしているということは、どっかでこの買いを手締まってくる、はい、利食いが出ればそれだけで下がっちゃう。そうですね、はい、ですから当然ファンドとしても夏場にこの天候相場で積み上げてきたロングをですね、はい、この夏場の時期にどこかでやはりこのロングを手締まってきますので、はいはい、そこはむしろ逆に言うと今度は売りのチャンスになる、うん、ということはこの夏場までこの6月から7月にかけてはある程度押し目買い狙い、はい、また7月以降天候相場が一段落しついて、あとはファンドの手締まいが始まった頃にはですね、はい、今度は売り場狙いなのかな。一番重要な、そして一番大きく動く可能性のある時期がやってくるということですね、はい、まあ、6月30日きっかけに7月から相場が大きく動くというのは例年よくあるというパターンですからね、はい、そしてまあファンドのポジションの偏りというのもまあ先ほどご覧いただきましたけれども、はい、どのように動くのか
大注目です、はい、では一旦コマーシャルです。マーケットスクランブル、今夜後半はチーフアナリスト陳朝基さんにお話を伺っていきます。陳さん、よろしくお願いいたします。さて、23日木曜日のブレグジットのリスクというのが、はい、やはりちょっとアメリカのイエレン議長も気にしていたんでしょうか。6月の FOMC で利上げしなかったですね。そうですね、まあ、それも一つ大きなリスクということで、うんうん、利上げ見送りの要因にはしてました。してた、はい、はい、まあ、そうは言いましてもアメリカ自体もですね、はい、それに関係なくちょっと景気減速している可能性が高いんじゃないかと思いますね。はい、で年内利上げってどうできるんですかというのがここからのマーケットのポイントになってくると思うんですけれども、ね、はい、私自身ですね、はい、この CME のフェドウォッチをずっと見てますとですね、はい、ちょっと難しいんじゃないかという気がしております。はい、ちょっとフェドウォッチのグラフをご覧いただきたいんですが、はい、これまあ先週16日時点での数値を拾ったものなんですけれど、うん、7月9月に至ってはその利上げ 0.75 円の引き上げが 12%、20% 台とかなり低下してるんですね。はい、で、11月も 20%、12月も 37.6% と、はい、で17日時点の数字を見たらですね、はい、さらに一段と低下しておりまして、まあ、これおそらくその EU のブレグジットの、はい、関連もあるんですけど、7月の利上げ確率が 7.2%、はい、9月に至っては 22.6%、はい、11月も 22.6%、 そして12月ですね、はい、なんとこれ 21.8% まで低下して、あら、まあ随分ちょっと年内の可能性も下がっちゃってるんですね。驚くべきことに 0.25 に引き下げられるだろうって見ている確率が若干 2.9% いるんですね。12月ですかね、はい、はい、17日時点ですね。17日時点で、あら、まあそうですか、はい、ということは何、利上げどころか利下げの何思惑も出てくるということで、はい、年内じゃ利上げ1回も無理かもってことですねというふうに思います。多分7月できなければですね、はい、夏以降はこの大統領選挙っていうの絡んできますから、したくても なかなかできにくいんじゃないかという気がするんですね。はい、ということはじゃあこれもう2016年はドル安の年ということになってしまうんでしょうか。はい、ドル円相場も6月に103円台まで円高ドル安進んでしまいましたね。はい、まあ、今一旦ね巻き戻しで104円台戻ってますけれど、ファンドはさらにドル売り円買いポジションを膨らませていると思います。はい、CFTC の縦玉明細のグラフをご覧いただきますとですね、はい、直近の、ドル売り円買いですね、うん、これが、5万5690枚まで膨らんでるんですね。はい、ということで、まあ、CME のフェドウォッチを見ても分かりますように、はい、ドル安見通しが強まりますとさらにこのポジションを膨らませていく可能性あると思います。はい、投機筋は円ロングにしているということですね。そうですね、はい、ドルショート円ロングということでドル円相場ちょっと、まあ、なかなか円安には戻っていかないイメージなんですが、はい、ただドル安ということであれば、ゴールドの市場にとっては上がりやすい環境。そうですね、まあ、ゴールドをはじめその国際商品ドル建ての国際商品ですね、はい、例えば CRB 指数もこれ195ポイントまで上がってまして、はいはい、うん、今年の最安値から 25% ぐらい上がってるんですかね。すごいですよね、はいはい、ということは、まあ、ドル安っていうのは、まあ、商品先物市場にとってはそんな悪いことではないと、はいはい、
で金にとっても特にそれが顕著でして、はい、こちらの ETF のグラフをご覧いただきたいんですが、はい、1300ドル、例えば、5月でしたっけ、はい、つけましたよね。そこから急落していったんですけれど、 ETF 自体は、それ下げても逆に増えてるんですね。本当ですね、はい、順調にこうこの赤い棒グラフが増えてますね。そうですね、はい、で週末発表されました数値を見ますと907.88トンと、年間、今年 最高量ですか、はいはい、を更新しておりまして、積み上がっている。そうなんですね、はい、まあ、1000トンに達するのも時間の問題じゃないかというふうに思います。機関投資からはもう ETF という形で、まあ、ゴールド市場に資金を投入しているということが、うん、ね、これ継続しているということが分かるわけですね。そうですね、はい、はい、まあ、このような動きがあるということはまだ終わってないということになるんですね、金相場、はい、まあ、とりあえず今週末には一服はつきますけれど、はい、その先はまたさらに今度はドル安を織り込んで上がっていくという展開になると思います。ね、足元ではね、イギリスの国民投票のリスクも織り込んでこう金が上がっているのかなっていうのもありますが、それが終わってもドル安は続くということですね。でおそらくは2017年も新しい大統領の下でドル安政策は続くだろうと。じゃあ、まあ何かあって下がったときはちょっとこう拾いたいかなというのが、はい、まあ、今のゴールドの相場の地合いということになりますが、ただトコムの円建ての金となるとちょっとやっぱりドル円相場がね、円高なのでね、ドル円あのスピードが速いもんですから円高になったときですね、東京金相場は4300円ぐらいでちょっとこう持ち合いという状況でして、はい、2013年以降の高値と安値のほぼ何て言うんですか、あの半値押しと 0.62 倍押しのレンジで行ったり来たりですね、持ち合ってるところなんですね。はい、まあ、ただあのドル安そして金高っていう、まあ、基本的なトレンドありますから、はい、まあ、こちらもその影響を受けてですね、次第に値を固めて上げていくんではないかというふうに思います。はい、まあ、このレンジをうまくトレードできればそれはそれでね、はい、そうなんですね、はい、面白いトレードできると思うんですが、はい、じゃ あのプラチナそうですね、はい、あの毎月こちらであの、見ているんですけれど、まあ、2月26日にですね、はい、1112円という、まあ、過去最大の逆ザヤをつけまして、その後、まあ、上がって750円ぐらいまで縮小したんですね。ようやくプラチナと金のね、はい、逆ザヤ拡大止まって反転したかと思ったのに、それまた1000円を超える逆ザヤになってますね。またこれは多分下がってきちゃった、はい、多分、まあ、逆ザヤの2番底かなというふうに私自身は思っているんですけど、はい、まあ、発見といえばこれ南アフリカが一番関係してくるんですが、はい、ナガランドですね、うん、まあ、これ円高の影響もってあって、タイ円では年初来 11% ぐらい下落しているんですけど、はい、タイドルでは 2% 逆に上昇しているんですよ。ドル安なんですね、やっぱりね。そうなんですね、はい、まあ、ということでありましてですね、うん、ちょっと目先のリスクが落ち着けば再びその、はい、ランドがちょっとまた堅調になってですね、はい、発金を押し上げていくんじゃないかというふうに、はい、まあ、期待してます。これ、まあ、足元はね、金がものすごい上がってるということも、ね、そうですね、あるんでしょうね、はい、まあ、プラチナも弱いというよりは、うん、金の方が強いかな強いということなのかもしれないですね。はい、そして今日はですね、せっかくですから、はい、まあ、このブレグジットリスク、はいはい、に、まあ、ちょっと随分下げてきたポンドのチャートもご用意いただいてるんです。長期的に見るとですね、はい、この 1.4 ドルを割り込んだところで底値を形成しているというふうに言えると思うんですね。あ、本当だ、これずいぶん長いチャートですけれども、そうですね、だいたい同じところで、はい、止まるんですね。うん、そうですね、まあ、リーマンショック後の2009年には 1.35 ドルまで下げましたけれど、はい、直近で言いますと今年の2月に 1.38 ドルまで下げて、はい、その後反発して、はい、まあ、本日は今度上がりまして 1.46 ドルですか、はい、まで回復しております。はい、ということで、まあ、上下はありましてもですね、やっぱ 1.4 ドル台っていうのは底値なんだなと、うん、まあ、割れっていうのは底値なんじゃないかと思います。はい、ここを割れて下がるリスクもあるというふうに多分ファンド勢はいろんなポジションを構築しているんだと思うんですけれども、はい、これやっぱり離脱しないとなると、うん、まあ、巻き戻りますよね。そうですね、うん、かなりファンドのポンド売りショートは膨らんでいるというふうに聞いてますので、はい、一気に巻き戻しがあってですね、まあ、1.5 ドルぐらいまでは戻すんじゃないかというふうに思います。うん、はい、ね、この
23日の、はい、イギリスの国民投票次第で、はい、このポンドっていうのはものすごく動くというふうに今、ね、あの業者さんによってはもう23日はあの、ね、ポンドの、ね、スプレッドをかなり広げるからああの取引には気をつけてくださいという警告がかなり ね、はい、もう今から出てるというぐらいですから、会社によってはポンドに関する証拠金を増やしているところもあるみたいですね動くだろうからもう厚めに皆さんお金を、ね、積んどいてくださいよというような、ね、状況に入ってきているんですが、まあ、チャートを見るとチャンスといえばチャンスなんですよ ね、 そうですね。ただまあ今後ですからね、はい、上下に大きくブレると思います。はい、ブレるということで、まあ、あのこの2001年ぐらいのところの、まあ、1.4 を割れたところを見ても、はい、でもここちょっとかなり揉み合いの時間も長いので、そうですね、はい、もしかしたらこの辺りで揉み合う可能性もあるのかな、まあ、 まあ、ある程度こうね、EU 残留っていうのも織り込み始めているような気もしますので、はい、案外当日は材料出尽くしで、うん、下がるなんてこともあり得るかもしれないですね。なるほど、うん、もう先に織り込んでポンドが上がっていって、うんうん、そうですね、で残留決まったらもう知ったらしまいで下がるというような逆シナリオも考える、はいはい、その時ゴールドはどう動くでしょうかね。そうですね、上がって下がるですか、ね、上がって下がるという、はい、かなり今週は、まあ、ボラティリティが、ね、高い高い、はい、チャンスといえばチャンスですが、まあ、リスクにもなりうるということで皆さん、ね、はい、資金管理しっかりとしていただいて、はい、まあ、このイベント見守っていただければというふうに思います、はい、後半は陳長貴さんでした、はい、どうもありがとうございました。さて、サンワード貿易さんでは、各地での無料セミナー続々と開催しております。さあご紹介していきましょう、まずは6月22日水曜日、さあ小次郎講師登場です。トコムで、トコムというのは東京商品取引所、そう、ね、新しくなったトコムスクエア、トコムスクエア本当に綺麗ですので、はい、ぜひ皆さん一度ね足運んでご覧いただければと思います。テクニカル分析の基礎学ぼうと思ったら小次郎講師の話一度聞いてみてください。そして25日土曜日、お茶の水で天海源一郎さんが登場いたします。株の話、はい、はい、してくださるそうです。そして、翌日6月26日日曜日は汐留にて陳さんと一緒に登場されますのは、はい、上田進さんですね、はいはい、金におきまして、税金面も含めて、はい、FP の立場からですね、はいはい、詳しくお話を聞かせていただけると思います。ファイナンシャルプランナーでもいらっしゃるということで、はい、上田さんはゴールドの売却益に対して税金がどうなのかということも含めまして、はい、いろいろと相談に乗ってくれると、ね、陳さんはこの時どんな話されますか。現実取引 の、 はい、お話をしまして、また上田さんと金相場の見通しについて、はい、トークセッションをする予定です。はい、ゴールドスポット100ということで、はい、かなりね FX のように取引ができる、非常に新しいゴールドの トレードの商品出てますので、はい、その辺の話をしてくださるということですね。そして7月9日土曜日は大阪です。ペンタゴンチャートで有名な川口和明さんが登場するということで、はい、ペンタゴンチャートではこの相場どのように見えているのかということ、前ね1ヶ月ぐらい前にちょっとある番組で伺った時はちょっとダウンのペンタゴンチャート書き直さなきゃいけないっていうぐらいちょっと不思議なことが今起こっているなんていうお話がありましたので、ぜひペンタゴンチャートどのような、まあ、この先行き占ってくださってるのかということを大阪の方足運んでくださいね。それから9日土曜日、札幌では円蔵さんがセミナーということですね、はい、為替ですね、もう本当ポンドがどうなるのかとか、あとはドルがどうなるのか
ということを遠藤さんにじっくりと解説いただきたいと思います。ということで、全国各地で続々開催されるセミナー、お問い合わせ、お申し込みはこちらまで。フリーダイヤル 0120-301-052 番、フリーダイヤル 0120-301-052 番までお気軽にお電話お問い合わせください。お待ちしています。またはマーケットスクランブルのホームページからも、サマドボイさんのホームページにこうリンクがありますので、そちらから飛んでいただいても結構です。お待ちしております。さあ、今日のマーケットスクランブルはサワード貿易コンシェルジュデスクの上村和久さん、そしてチーフアナリスト陳長貴さんにお話伺いました。上村さん、陳さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。それではまた次回お会いいたしましょう。ごきげんよう。